Ich sag's nicht noch einmal! Los!大丈夫です。死にません。ノートに細工しました。直接ノートに接触しページを差し替えました。今外にいて平野裁きをしていたものしっかり1日1ページ書き込んでいるなどで書き込まれても死なないよう今日の分からページを差し替えています。僕の勝ちだ。